んていたりすると笑われそうな気がして、とても口に出すのが怖かったけれど、気がついてみたら君の方が僕を好きになっていて、それで口に出さないでも良くなったんだよ。君はどこに住んでいたのですか？高円寺じゃないよね。だって毎日電車に乗っても違う女の子に、違う女の子に目移りばかり。それで電車に乗るたびに、いつもいろんな女の子に、いつもいろんな女の子に振られていたんだ。こと好きだなんて言わないでよかったよ。電車は今日も走ってるものね。